なんだか今日の天気どんよりしてるね。バカ館長、濡れて風邪ひかないでよ。別に心配してるわけじゃないからね。混沌に満ちている。これこそが終焉の光景であろうね。館長、傘を忘れないで。雨に濡れたら風邪をひいちゃうよ。傘は持ったよね。私はいらないよ。今日は天気が悪いようですね。館長、また雨に濡れて風邪をひかないでくださいね。雨、あの日もこんな雨でした。雨ですね。ブローニャはホームランドに行ってきていいですか。傘を忘れないでください。雨に濡れるとメイ姉様が心配してしまいます。館長、雨です。傘を忘れないでください。雨が強いので今日は外出しません。雨は嫌いです。あちこち濡れて気分が悪いです。天気が悪いからまたデート中止ね。寒、熱々のラーメンが食べたいわ。館長、こんなに寒いのにそんな薄着で大丈夫？今日は傘持ってってよ。もう館長のバカ、雨に濡れたら風邪ひいちゃうわよ。人間は気弱だからすぐ風邪をひく。雨が降りそう。約束したホームイベント予定通りやるかな。月室にかかりボーダたらしむ。雨の日は読書日和よ。今日は厚い雲が立ち込めてて息が詰まりそうです。その顔、今日傘を忘れたんですね。館長は私よりひ弱ですから、雨に濡れたら風邪をひきますよ。空が暗く、陰の気が強い。何かが起こるかもしれません。雨が万物を潤す。まさに上善は水のごとしですね。傘を忘れたなら、遠慮なく、この普通運院で雨宿りしてください。自分の意識を修正すれば雨に濡れることもありません。個人は滝行するんでしょ。今日はこの雨で修行しましょうか。どんよりとしてきましたね。雨でも降るのでしょうか。今日は大雨です。外出なさるときはお気をつけください。その傘の下を半分私に分けてくれませんか、館長様。雨が強いようです。外出時はお気をつけください。しまった、雨では外で稽古ができぬ。なる神の少し豊みて差し曇り、雨も降らぬか君をとどめ。なる神の少し豊みて降らずとも、我は止まらぬ、いもしとどめば。たとえ嵐に吹かれようと、この歩みを止めはしないわ。
今日傘を忘れて出たなんて言わないでね。今日の館長は甘えん坊ね。もしかして雷が怖いの？今日は雨かな。雨は嫌い、風邪ひいちゃうから。雨の日は嫌いというよりずぶ濡れは嫌いだよ。お空が真っ黒。嫌なことを思い出しちゃいました。傘を持っていかないと風邪をひいちゃいますよ。雨は血の跡を洗い流し、最後は何も残さないわ。天気が悪くとも崩壊を消滅させる任務を滞らせるわけにはいきません。私は雨に降られても風邪をひきませんが、あなたは違います。傘を忘れないでください。雨ね。ねえ、ちゃんと傘持ってる？ああ、すべてを清める神聖な水や。そういえば洗濯物を干したままでしたね。まさか、私への試練なの？窓に当たる雨音、耳元のささやきと似てない？雨は大嫌いよ。湿度は実験結果に大きな影響を与えるから。雨は嫌いじゃない。雨はいろんなものを洗い流してくれるからな。うわー、離れて。雨に濡れてるじゃない。うわー。言い聞かせるべきか、傘を持てという戒律を与えるべきか。あの日にも雨が降ってたら、もしかしたらあの炎は。雨だ。雨は大地を新しい色で染めてくれるの？おや、ミスしたね。あの時第9の神の鍵を傘の形にしてたらもっと面白くなったのに。